RC と5。こんにちは、ドスログです。こんにちは、ラフです。ラフさんといえば有名ですよね。そんな有名じゃないですよ。昔いろんなチームに入ってる。まあそうですね。今もなんか今も新しくちょっとチームを作って、クワッドパラノイドっていう。クワッドパラノイドってどういう意味ですか？ギミック、リアル、コンペ、大会ですね。あとはそのグラフィックス、映像とか動画とか、その辺のところ一生懸命追求してる人たちを集めてっていうのが名目なんですけど、ぶっちゃけたことを言うと、いろんな人集めていろんなことやりたいな、そんなチームを作って。ラフさんの講演を聞く会ですか？講演じゃない。あれは僕の面白いトーク、それを聞く会じゃないです。なるほどなるほど。最近関東の方ってどうですか？地鶏事情は。いや暑いですよ。みんなもう大会出る人もエンジョイの人、エンジョイの人、エンジョイって言い方もおかしいですけどね。初心者から始める人もいっぱいいますし、特にタミヤ系のああいう車、やっぱりお手軽に今度できるようになってきてるんで、 TT からできるのね。そういうのからハイエンドに行く人もいるし、いい流れができている。流れはいい感じでできていると思います。僕ってラフさんの好きな女性のタイプって聞いたことあったっけ？ないと思いますよ。好きな女性のタイプは引っ張ってくれる人ですね。引っ張ってくれる人、何を引っ張るんですか？いろいろ引っ張ってくれる。今もう全部自分で決めなくちゃならないから、次はこれしなさいっていう方がそうなの？実はそっちです。どこどこ行こうっていうタイプじゃないですよ。そうなんだ。ここにやられてここにグヤーってそれ意外だな。ちなみにちょっと今日紹介するマシンは林さんっていう方のマシンなんですけども、林さんはどんな女性のタイプが好きですかね？奥さん奥さんどんな感じ？グイグイ引っ張ってくる。じゃあ僕のタイプのやばいですかね。交互不倫ですか？それは冗談としてね、今日ねちょっと TT のかなり完成度の高い改造車の方をね紹介したいなっていうふうに思って今こういうふうに撮影をしております。 TT といえばやっぱりラフさんだろうということでね、ちょっと無理やりちょっと出てもらってるんですけどね。僕よりね TT 詳しい人は若干いますからね。ただ分かる限りのことは。じゃあねマシンの方早速見ていきたいと思いますんでね、よろしくお願いいたします。はい、じゃあこちらの方に行きたいと思います。マシンはねこちら、ボディはねこれタミヤかな。そうですね、タミヤの 35GTR ですよね。だいぶ長く使ってるんですよね。僕も何回か見たことあるんですけど、そのと結構前に。なんでこれ GTR なんですか？手元にあったから。なるほど。登山家みたいな。そこに山があったから。じゃあもう早速中見ていきましょうか。えいと。じゃじゃーんって、マシン来ましたね。下から林さんが得意に舐めるようにベロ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 って。なんかその辺からなんかちょっと毛色が変わってますね。毛色が変わってますか？そうですか？変わってますね。そんなことないですよ。見てもらってわからない人多いと思うんですけども、これタミヤの TT の02になりますね。ここに1201っていうふうにあるんですけども、実はこれラフさん何の番号か分かりますか？これ車重ですね。でも1201ってめっちゃ軽いですよね。バッテリーなしのボディなしで。これもう一つ違う意味があって、林さんの愛人の誕生日なんですよ。そうだったんですね。12月1日、一応林さんの独立記念日なってるんですよね。重要ですね、それはね。大切なことですよね。この気合を入れて書いてこの文字をね。だいぶ力入ってます。だいぶ力入ってます。最後の1なんかもベッてやってね、ちょっと早まっちゃったみたいな。やばいやばい。じゃあね、仕様の方見ていきたいんですけども、カーボンワイパー。これはカーボンワイパーですね。MRC の MRC さんの TT02 用がついてますね。これなんだろう。これメタルガレージさんのアッカーマンプレートですね。押さえプレートですね。これはメタルガレージさんのこのワイパーを押さえるための押さえのプレートです。これつけるとやっぱり全然違う？そうですね。このワイパーの取り付けがこっちでシャシ側からじゃなくて、ここで取り付けて吊るような形になってるんですね。吊り下げなんだ。吊り下げになってるので、若干その動きとかがスムーズになる。で取り付けもしっかり取り付けられる。ね。でこういうふうにリンクして、ここからさらにリンクしてっていうね。でまたリンク、あれこう来て、そうですね。ワンリンク、またここ行ってこっちに来るっていう。ツーリンク、スリーリンク。スリーリンクですね。これはすごいですね。こんなにリンクしちゃって大丈夫なんですか？大丈夫なんですか？大丈夫です。調子いい、する。
それ大丈夫。これ見てビヨーってリンクして、でここにサーボが来るんですけども、レーブ D の RLSST で、これねヒートシンクがついてる。やっぱり熱くなりますサーボ。熱くなりますね。林さんのように。そうです。暑い夜になるわけですね。なるほど、特徴的なのがこのモーターマウントなんですけれども、これ何がついてるの？ベースはね、桜 D5 ですね。 D5 なんだこれ。 D5 なんだ。 D5 のそのベベルギアとか向き変えるところだけカットして、ああここでカーボンプレートで挟んでますね。ああやば、本当だ。これさ、こんだけギアがあるとさトラクション出そうだね。出そうですよね。ね、ここ力がこう伝わってここのベベルに行って今度後ろに行くんですよね。これは何の部品使ってる？それはタミヤの TT 用のジョイントカップを使って、で真ん中はタミヤのキットの普通のドクボン。こんなピカピカのやつあるんだ。だいぶ昔の。一応 TT か何かの。ラフさんの今黄金の指で触りましたね。なんかツヤツヤしてきましたよ。あ大丈夫？大丈夫？大丈夫？なんかちょっと太くなったかもしれない。あ、本当に？やばいね、動きが悪くなっちゃうかもしれない。動きちょっと悪くなっちゃうかもしれないですね。で、これね、この下モーターマウントを固定するところのこの白いね、これアルミの角棒かな？そうです。アルミの10ミリ角の穴開けてってやつ？すごいな。で、こう来てジャイロがね、イーグルさんのミニの V4 がついてて、バッテリーがね上置きになってます。これも自作かな？これも自作ですね。何でも作っちゃうね、林さん。できるものは。俺愛人も幸せだわ、こんだけ丁寧に作ってもらったら。ダンパーはこれどこの？ミワホビーの。ミワホビー？古いやつ。ミワホビーから出てたんだ。地元でねあったんですよ、そういうラジオ。今もあんのか？もうないですね。有名な元中日のエースのピッチャーがよく走ってた場所。ちょっとラフさん切ってもらっていい？どうですかこれ？ちょっと戻り気味になっちゃうけど、押さえてるとこんな感じ。まあ十分だよね。細かいとこまで結構計算して作ってますね。ねえ、すごいですね。算数得意ですか？算数は苦手です。後ろはもう完全にノーマルですよね。ノーマル。でこれはもうキャンバーも2度。あ、これで2度入ってる？ 2度入ってるんですね。2度ぐらい入ってるはずです。あんまり見えないけどね。フロントはキャンバーとかって？フロントはもう MRC さんのキットのまま。あれいくつだったっけ？8ぐらいだったっけ？あんまり覚えてない。8ぐらいだと思います。キャスターも7か8ぐらいだったよね。大体そんなもん。これはなかなか走りそうですね。これは良さそうですね。このモーターの位置がね、なんていうの、ちょうどフロントまではいかないからもう完全にミッドのちょい前ぐらいな感じだね。そうですね。でしかも横置きになってるんで、これハントルク仕様なんですか？ハントルク仕様ですね。だからそのハントルクのそのモーターの回り方もね、かかり方がこういう感じでかかるんで、縦よりも多分ハントルクの効果は多分高いんじゃないかな。あとギアも結構あるんで、ギアも回転物が多いんで、その分トラクションも出るのかなって気がしますよね。だからビアンカを逆にした感じ。あんな感じですか？昔のね、そんなイメージがありますね。これどっかのメーカーさんが真似したいって言ったらどうしましょう？まあどうぞ。誰がやってますよねこれ。じゃあどうもありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ世界のラフさんの車もね、世界になっちゃった。何も成し得てないんですけどまだ。名前は売れてるじゃないですか。そんなには売れてないと思うんですけど。いやラフさんって言ったらね、もうなんだろう、タミヤ界隈ではよう聞くな。昔はねコンペとかでよう聞いた名前だけどね。だから僕もともとだから別にタミヤはほぼほぼ関係ないです。あ、そうなの？はい。巻き添え系？巻き添え系に近いですね。ただ四駆を始めた時に横物車を買って遊びで TT01 を買ったんです。でそれを四駆でドリトにしたりとかなんかいろいろやったりとかはしてましたけど、それはもう一旦もう捨ててる状態で、肉になってから何かしらのねインパクトがあって、そこから始まって。なるほど。はい、ラフさんのマシンになります。はい。ボディはどこ？ボディはこれ横物スープラ。なるほど。うちのクワットパラノイドのメンバーであるノリックさんっていう人がいるんですけれども、そのノリックさんに塗ってもらってます。なるほど。電飾まで全部やってもらって。ノリック様々なんですよ。様々ですか。いいね。こうやってボディ作るのって大変ですからね。そうですね。でも自分じゃ絶対にできないんで、コナイトワークスさんのこのロゴとか、この辺はステッカーなんですけど、これのプーマとか、本当だ。この辺は全部塗り入れ。ブリッドも塗りだねこれ。そうですね。そうですね。この辺も当然全部。
あ、本当だ。これ大変なんだよな。素晴らしい。じゃあ中行っちゃいましょうか。じゃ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 ーんって。これが、はい、この前ね、メッカの名字さんが多分同祖父さん動画で出てるんですけど、まあ基本同じになりますか。になります。一応、そのメタルガレージさんから、まあモニターという形で、まあシャシを買いまして、なるほど。でちょっとそれでまあテストをしながらちょっと作ってるという。なるほど。これまだ発売されてないの？発売はまだだと思うんですけれども、まあ欲しいって言えばそのテスト状態のものとかを買うことはできると思うんですけど、ただまあ全部自分でこう処理できる人じゃないと、ああ、そっかそっかそっか。なんでその辺は自己責任になっちゃうと思いますけれども。メタルガレージさんっていうとなんか結構パンパカものを出してくる。そうですね。レスポンスはすごく早いので、考えた人に特化して作ってるので、じゃあこれをどういうふうに使うのっていうところになると、それは自分である程度考えながら使ってもらうっていう形になっちゃうんですね。じゃあまあある程度知ってる人、そうですね。正規品が発売されればそんなことはないと思いますけどね。そうですね。じゃあこれの特徴をちょっとお願いします。一応これタミヤの TT02 がベースになっています。ただまあ一応使ってる部品で、まあ目に見えるところで言うと、このフロントとリアのギアのカバーのアッパー上側だけですね。で、もう後ろも当然。そうですよね。で、あとはまあ駆動系のデフ。はい。その辺が TT02 の純正品になります。はい。でそれ以外のものとしてはこの辺のダンパーステー前後、はい、この辺はメタルガレージさんのものがついてる。なるほどね。でこのアッパーデッキもメタルガレージさんのアッパーデッキと、なるほど。でステアリング系がこれもメタルガレージさんのダイレクトステアリングって言って、これ面白いね。直接ですね。はい。直接サーボから取ってるタイプですね。これはなんかフロントシャキッとしそうだね。そうですね。だから切れ角が、おそらく通常の TT 系の車とはもうあからさまに違うぐらい切れますので。これ今見れる？それ。いいですか？じっくり、こう切ってきますけれども、ここまで。やば、ほぼ90度だねこれ。そうですね。こんな切れるんだ。深い角度で失敗こいてもそうですね。対応する感じだね。だからスピンすることはほぼないかなと思います。まあそれはラフさんがうまいからスピンしない。そんなことはないと思います。であとはこのモーターのセンターの位置に持って、これもメタルガレージさんのやつなんですけれども、今まで出てたやつと違うのは、このアイドラギアを途中に2個入れることによって、ハントルクにそのままなるってことですね。これアイドラギア1個じゃダメなんですか？1個でも良かったんですけれども、2個の方がやっぱりかかる負担が少なくなる。ああ、そういうことなんだ。要はなんか例えば援護した車を1人で押すのと2人で押すのとどっちが楽だって言えばやっぱり2人で押したから、まあそんな感じのイメージですね。で実際やっぱりこれつけるとやっぱりトラクションは違うんで。ですよね。こんだけギア増えると多分トラクションかなりかかりそうだな。そうですね。でなおかつこのモーターマウントの前につけるタイプだったんです、前は。なんですけど、それを後ろにも、まあ前にもつけられるんですけど、後ろにもつけられるようにして、モーターの位置を、まあ約これが6ミリあるんで、まあ6ミリぐらい後ろに前後できるということですか。下げられるように。すごいですね。ねえ、すごいんですよね。僕が考えたんじゃないですけど。モーターの位置、味付け変わりますもんね、だいぶ。変わりますね。で、あとはもう、TT と言わない部分で言いますと、バルクが、まあ今 3D プリンターで作ってあるバルクのベースになってますので、この辺のサスペンションの取り付けとかが、キットで出てくるときはちゃんと純正のもつけられるようなこうはあるんですけれども、まあこういうふうに他のメーカーのサスマウントがつくサスマウントがつくということは他メーカーの足回りが全部つくと。使えると。なるほど。でそうするとまあ見た目的にはこれは TT じゃないですよねという感じになってます。もう全くね、面影が確かにね、ないじゃないね。ないじゃないです。前から見るとみんなあーっていう感じですね。このギアのところ。そうですね。だいぶ整形しちゃった芸能人みたいな。そんな感じですね。ね、まあでも成功すりゃいいんですよ。そうですね。これがだからね、こういう流れでどんどんレースじゃなくなっても。まあこれがね、まあ一つの楽しみ、改造する楽しみの一つですよね。やっぱり TT でずっとやってる人もちょっと変わったことやりたいなって言ったら、ぜひこういうやつをね試してもらいたいというふうに思いますね。多分タミヤの皆さんだとこういうのを提示しても自分で同じようなものを作ってくるっていう人は多分いっぱいいると思う。いますいます。そういうアイデアの中の一つになるといいと思いますね。そうですね。ラフさんありがとうございました。はい、ありがとうございます。